どうもこんにちは、Tです。今回は最大最小に関する問題見ていこうと思います。この手の問題は苦手にしている人結構多いと思うんですけど、実際には大して難しいことはありません。じゃあどうすれば簡単に解けるのかって話なんですけど、視覚的に考えてください。例えばこのような二次関数のグラフがあって、範囲がこのように決まっていれば、この点で最大値を取って、この点で最小値を取るのは見ればわかります。でものすごく当たり前の話ではあるんですが、この当たり前をやらないからできないというケースが非常に多いです。なのでとりあえずグラフを書くっていうことをまず第一に考えるようにしてください。でじゃあ二次関数の外形っていうのがどういうものか考えるには平方完成をする必要があります。今回で言えば fx は x の2乗マイナス 2ax プラス3ですから、平方完成するとカッコ x マイナス a の2乗マイナス a の2乗プラス3になります。ということは y イコール fx のグラフは頂点の x 座標が a、 頂点の y 座標がマイナス a の2乗プラス3で、 x の2乗の係数はプラス1ですから、下に1つなグラフになります。ここまで分かれば実際にグラフを書いていくことで最大最小を求めることができます。ただややこしいのが、 a というのはいろんな値を取りますから、変域とグラフの位置関係がいまいちよく分からなくなったりします。具体的には軸、今回は x イコール a ですけど、その値によって位置関係が変わります。でここで数学苦手な人は a が動くというふうに考えてしまって、頭の中でグラフが動かないとかそういう話をする人出てくるんですけど、そんなことをする必要は全くありません。 a の値を動かしていくのではなく、 a の値に対してどういう状況になっているのかというところを整理する意味で場合分けを行います。場合分けが苦手な人って結構いるんですけど、むしろ問題を簡単にするためにやっているので、苦手な人ほど積極的に場合分けをするようにしてください。で実際に場合分けをするにあたって一つポイントとして、極端な位置から少しずつ変えていくということを意識しながらやるようにしてみてください。例えば今回で言うと x イコール0より小さい部分には何もありませんから、とりあえず0っていうところを基準にして軸が0よりも小さい、つまり a が0より小さい時っていう状況を考えてみると、このような図が書けます。 a は0より小さければいいので、もっと0側に寄っていてもいいですし、もっともっと a が小さい値でも問題はありません。とりあえず軸が0より小さいのであれば、どんな状況でも最大値はこの1、つまり x イコール4の時に取ることになって、 fx の式に x イコール4を代入するとこのようになりますから、値として -8a プラス19となります。同じように考えると、最小値は x イコール0の時ですから、 f0 の値を計算してみるとこのようになって3だけが残ります。どうでしょうか、そんなに難しい話ではないと思います。じゃあ次に軸が0以上2未満のケースを考えてみます。急にこの2ってなんだって思う人いるかもしれませんけど、具体的に状況を書いてみるとこのような形になっています。この2というのは0と4という範囲のちょうどど真ん中に当たるんですけど、現状では a が2より小さいので x イコール4の時に最大を取るというのは見たままでわかると思うんですけど、 a の値が2を超えてしまうと x イコール0の時に最大を取るようになってしまいます。いやいや、それはお前が答え知ってるからできるんだろって思う人いるかもしれないんですけど、それはある意味正しくて、何回もやることでだいたいこのあたりで場合分けが必要だなっていうのが見えるようになります。高校数学程度であれば最適解というか解法は決まっているので、このように解くみたいな形でパターンを教えているケース非常に多いと思うんですけど、それはそれで、あ、こういう解き方があるんだなっていうのを理解した上で自分でもいろんなパターンを計算してみる。例えば a が1より小さい場合だったらどうなのかとか、こういうめんどくさいこともしっかり試してやってみた人は後々応用問題が出てきてもうまいこと対応できるようになるので、余裕を見つけていろいろ実験をするようにしてください。ということでちょっと話が逸れちゃったんですけど、 a が0以上2未満の場合は最大値は x イコール4の時、これに関してはもう先ほど計算しているので -8a プラス19だと分かります。一方最小値については x イコール0の時よりも明らかに x イコール a の時の方が小さい値を取っているので、 fa が最小値、平方完成した式に代入してみると -a の2乗プラス3だということが分かります。大丈夫でしょうか。でじゃあ次 a イコール2のケースはどうなっているのか、図を書いてみるとこのようになっていて、軸と変域の中心が一致しています。二次関数というのは軸を中心に左右対称になっていますから、当然 x イコール0の時の値と x イコール4の時の値は一致します。ということで最大値を取るのは x イコール4と x イコール0の時なんですが、念のため計算しておくと f4 の値は a イコール2であることも踏まえて考えると3になって、 f0 の値も同様に計算すると確かに一致していることがわかります。一方最小値に関しては x イコール2の時に最小値を取って、その値は -1 になります。
で、じゃあさらに話を進めて、軸の値が2より大きく4以下の時はこのような状況になっていて、もうなんとなくわかると思いますが、最大値は F0 つまりこの点で3になって、最小値はこの1ですから FA つまりマイナス A の2乗プラス3になります。そして最後に A が4より大きい時はこのような位置関係になるので、最大は F0 つまり3になって、最小値は F4 つまりマイナス 8A プラス19になります。ここまでは大丈夫でしょうか。で、いろんなパターンを考えてみたんですけど、最大値について考えてみると1から5のケースでこのようになっています。で、これを見て何か気づきますかという話なんですけど、このような3つのパターンに分けれることに気づくでしょうか。この上の2つは x イコール4の時にマイナス 8a プラス19になりますよということで一致していますし、下の3つに関しては全て3になっているんですけど、3のケースでは x イコール4と x イコール0で最大値を取っていることになるので、下の2つとは少しパターンが異なります。ですが下の2つは完全に一致しているので同じものとして考えます。ということは今回は5つのパターンで場合分けをしたんですけど、実際には A が2よりも小さい時には X イコール4の時に最大値を取って、 A イコール2の時は F4 と F0 が同じ値を取ってそこで最大値を取り、 A が2より大きい時は X イコール0の時に最大値を取ることが分かります。このように一見すると無駄に場合分けをしているっていうケースあるんですけど、実はこれがかなり大事で、効率的な解法っていうのを考えるのは大事なんですけど、一つ一つ見ていって、あ、これは実は同じことやってるなっていうのを自分自身で気づけるかどうかっていうところで、今後の応用力っていうのが大きく変わってくるので、面倒くさがらずにいろんなパターンを考えるようにしてください。最小値についても同じように考えると、このような3つの区分に分けることができます。慣れてくれば一発でできるようになると思いますけど、最初から最適解を考えようとするとわけわかんなくなると思うので、地道に頑張ってやっていきましょう。ということで以上のことをまとめるとこのようになって、これが回答になります。大丈夫だったでしょうか。極端な話をすると結局慣れないわけですけど、慣れると言っても適当にパターンだけ丸暗記しようとしていると応用が効きにくくなる部分があるので、いろいろな試行錯誤をする上で慣れていくというような流れで勉強するようにしてください。この考え方は今後もすごく重要になると思います。というところで今日はこの辺で終わろうと思います。もしよくわかんないところがあればコメントをしてください。可能な限り対応しようと思います。それとこの動画のスライドはディスコードに置いているので、復習などに活用したい人は概要欄を確認してください。そして最後に、この動画役に立ったという人は高評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。お疲れさんでした。